Who is this Rosie chick? 逃げるんだよ。おいでっつうの。あ、撫でられてる。ゆんちゃん。気持ちよしかってる。かわいいね。懐いてるね。うん。やってくれる？あ、そう。大丈夫だよ。課長の匂いします。